いい？うん。あ、なんかあるの？挨拶。じゃあ回りました。はい。はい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 小麦っす。びくってしてるから。はい、それではまず新年明けましたおめでとうございます。これからもよろしくお願いします。よろしくお願いします。つい先日上げた動画で、あのまあなんかちょっと意味深なタイトルのね、上げたよね。なんかいろいろ飛び交って物議を醸した。そう。なんかいろいろ皆さんの中で憶測というか。ああでもないこうでもないっていうコメントあったんですけど、小麦とわらびの子供とかじゃないかとかね、はい、っていうことで、まずじゃあ順を追ってちょっとご説明をさせていただきたいと思います。まず、まあ、ちょっと言わなきゃいけなかったことがあるんですけど、最近ちょっとコメント返信とかツイッターとかインスタの更新が止まってしまってて本当に申し訳ありませんでした。なんだと思ってますか。いやちょっとあの座りがひどすぎて。え、ママさん妊娠されたんですか。あ、そうやな、唐突すぎるわ。ママさん妊娠されたんですか。ねえ、ちょっとあかん、カットして今のカットしてっていう理由も、私が、妊娠しまして、今現在5ヶ月になります。あの最近ちょっとママさんの方が、まあ、妊娠とかがいろいろあって、まあ、つわりがひどくて、まあ、そこの部分でちょっと YouTube の更新がなんかただでさえ不定期だったのに更新頻度であったり、あとはコメントがちょっとできなくて、で、まあ、横になってるケースが多かったので、まあ本当なかなかちょっとできなかったっていう形になります。小麦もわらびの散歩も一緒に行ってあげれなくて、まあ、パパがすごいあの頑張ってくれて、気分がいい時は一緒に散歩してっていう感じで、なんで、まあ、近所の方も、まあ、最近ママさんがそうだね、あったね、そう、ママさんがいないぞみたいな、そう、まあ、実は、まあ、近所の方にはちょっと妊娠だったっていうのをまだ言ってなかったりもしてた、そう、まだ知らない、うん、ね、ご近所の皆さん離婚してはいません、はい変な噂立たないようにあ、ご安心ください、はい、うん、ご報告のタイミングが遅れてしまったというのが、まあ、単純に、まあ、うちらが、まあ、その流産の経験から、まあ、慎重に報告はしたいよねっていう部分があって5ヶ月目ぐらいで、まあ、ここぐらいでだったら、まあ、大丈夫かなと思って報告をさせていただきました。2回とも心音が聞けなかったっていう、あ、流産2回してるんですけど、2回ともあの心音が聞けずに流産しちゃってるんで、今回は心音が聞けて少し経ってからがいいかなっていうので今はベストだったんですよね、はい、僕たち2人が入籍したのが11月11日で、ワンワンの日に報告というか入籍をした、はい、1月1日に、ワンワンの日にまた妊娠のご報告ができればなと思って、ああいう意味深なタイトルをつけさせていただきましたすいません、ちょっと本当に感づいてる人多かったよ ね、 多かったですね、結構ね、多分半数以上でも、その前からなんか私の発言を聞いて気づいてる方が2名様ほどなんか多分パパさんのお腹が出てるのをあれママさんだお腹だと勘違いして、ワンちゃんなんか妊娠してるんじゃないかって思った人が、ちょっとどういうこと、パパさんの、そう、このさ、パパさんのお腹見て、うん、で、ここ顔から下じゃない、映るの、いや違うやろ、絶対あれママさんお腹大きくなってる、妊娠したんじゃない、まあね、そういう失礼な人もいたのかもしれないですけどいや、やめて、絶対違うからまあ一応その予定日に関しては、あ、はい、6月4日になります。はい、あくまでも予定日なので、はい、なんかあれですか、妊娠してつわりがあってとか、なんか大変だったことってなんかありますか。毎日吐くってことが本当に辛くて、食べても吐くし食べなくても吐くし、なんか 4,5 キロ太ったのね4ヶ月か3ヶ月ぐらいでし、んそうだね、 4,5 キロ太って、近所の方にもちょっと太ったって言われちゃったよね。そんな失礼な人いたの。いやいや別にあの女性同士やったら普通やろ。ああそう、ね、あ、まあでも一番嫌だったのはやっぱり小麦とわらびの匂いがダメになっちゃって、
それがね、すんごい辛かった、本当に。かまってあげれないとかもあったし。どうですか、ね、今は。あ、今は大丈夫、うん、今は全然大丈夫。あとはなんかやっぱりあの面白い動画とか作りたいなって思ってても、やっぱり季節のイベント関係だったりとか、まあ動画をね作れなかった、家のことばっかりだったじゃん。いや、まあでも今回ねハロウィンとかも全然やれなくて、でわらびのね誕生日とかあなたの誕生日とか、一応12月25日が誕生日で、はい、あの、そう、一人だけおめでとうございますって言ってくれる人がいて、ありがとうございます。ママさんファンがいるんですね。いや、そう、嬉しい。そう、いつもありがとうございます。いや、で、そのクリスマスからもういろいろ何にもできなかったね。今はちょっとずつ減ってきてて、まあ、なんとかわらびの誕生日も迎えれたんだよね。パパがやきもきしてたよね。やきもきさせちゃったかなって。やきもきはしてない。ほら、動くのもワンテンポ、ツーテンポ、スリーテンポ遅いじゃん。いや、でもなかなかね、イベントごとの日に体調が悪いピークが来るとできなくてっていうので、まあ、それはしょうがないことだと思う。まあでも人を一人をね育てるって、子供を作るってそういうことだと思うんで、まあ別に流産経験しなかったら簡単にできて生まれるもんだと思ってたんですけど、全然違うんだなって、もう奇跡だよね、本当に奇跡だと思う。ちょっとうるうるしちゃう。で、体の中で、ね、作られて出てくるまでの、それも奇跡だし、すごいことだなと。やばい、涙もろすぎるやけど。あかんか、これ妊娠した時のなんていうんやったっけ、これなんかほら、妊娠したら情緒不安定になるよ。小麦の匂いがダメだったと。いや、それもすっごい本当になんかショックだったね、自分の中で。ご飯の匂いだったらいいんだよ別に。だって大好きな小麦とわらびの匂いがさ嫌になるってすっごい嫌じゃない。それはちょっとそうきついよね。そうなのよ、一緒にいてあげたいのに入れない。まあ、でもパパもすごい頑張ってくれて、家事とかも手伝ってっていうか、まあ、一緒にやって、うん、まあ、やってくれて率先して。いや、なんかさ、手伝おうかとかさ、それやろうかって言われるのが嫌なんだよ。そうだね、なんか聞くというよりかは率先して動いてくれた。いや、だからなんかゴミを捨てとこうかとかだったらさ、ゴミ全部黙って全部って捨てればいいし。なんでちょっと今年は大掃除とかもなんかいろいろね、ほんとドタバタして。そう、多分動画で見ててもなんかすごい家の中荒れてんなって多分思われてたよね、きっとね。それは僕の至らなさね。いやだからあと大好きなワンピースも見れずに、ね、全然輪が進むこともなく、全然もう見れなくて探しつけられる一方ですよ。本当だね、うん、あの、小麦たちにも迷惑かけてね、うん、わらびもね、ごめん怒らんといて。はい、じゃあ起きたし、機嫌悪い。ごめん、ママがお尻触ったからだよね。ごめん、機嫌悪い。では、つい最近、ネアカサさんの、掃除機ですね。グルーミング掃除機って言うんですか？そう、P2 の掃除機のプレゼント動画をアップさせていただいて、ネアのツイッターにわざわざ回ってくれる形になってしまったので、ツイッターにコメントを残していただいたので、形でやらせていただいたので、ツイッターの本当にコメントありがとうございました。入店したということです。で、まあ、個数が限られてるんで、まあ、ちょっとその、いっぱいコメント全部見て。みたいになってしまうので、はい、なのでぜひともYouTube の方のベル通知オンにしてお待ちしていただければと思います。以上、妊娠のご報告と、あとはプレゼント結果に関しては、ちょっとお待ちいただければなと思いますので、はい、家族が増えてもよろしくお願いします。はい、よろしくお願いしますっていうことです。ではまた次の動画でお会いしましょう。はい、はい、ありがとうございました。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 引き合ってくれる。